ポルトガル語ではオブリガードまたはオブリガードですが、ロシア語ではハロー、ウィンの現地のレザーです。桜です。赤見です。山本です。今日の企画はですがですがクイズ。おぉかー、今日皆さんには普通に早押しクイズをやってもらいます。はい、うん、ただし今回の問題文には競技クイズでよく出てくる何々ですがという形式が大量に加わります。大量に、大量に。今回1問目は何々ですがが1つでしょ。2問目は2回通します。なるほど。で、3回目は3つ、4回目は4つって形で、全部10問あります。はい。ですが連なるってことは文法がぶっ壊れてるってことだから、普通のクイズ的に解くのが難しいですね。どこまで追加できるんだろう。そうそうそう、誰かご通した場合、感謝回答することができます。イエーイ。で、1問1点で10問終了時に最も得点が高い人が優勝です。やったー。はい、問題、手の爪にゴロコペディキュア。よし、早っ。これは素晴らしい。まあね。ここまでは。ここまでは。ここまではまあ、いつものね、クイズと同じ感じでやればいい。そうね。文法的にちょっとですが入るぐらいですね。みんながずっと正解しないと、俺がめちゃくちゃ変な日本語読んでる人になっちゃうので、できるだけ早めに正解して。OK。3問2問ぐらい聞くタイム作ろう。問題。夏の大三角を構成する星で、ベガがあるのはこと座ですが、あれ？あ、そっか、そう。白鳥座。世界の。なるほど、やっぱね、だからベガがあるのはことだみたいなリズムを慣れちゃってるから文法がずれた瞬間に押せない。そうです。今回だったら3つ並べてるから最後の1個聞くってことは、この2番目が分かったらそこで押せるんで。そうね、うん、まあ今日はそういうふうに押せる問題もありつつ、もっと早く押せる問題もあると思います。ありますね。じゃあ次の3問目いきたいと思います。よし。問題、仏教における四天王で東、玄武。うわぁ、はい、多聞天。正解。よし。あ、間違えた。間違えた。もう、思わずちょっと中国の思想。中国の思想で4つの、そうね、4つの方角を司る神様の方を詩人って言うんだけど、詩人と四天王がね、混じるもんね。確かにね。これ、たまにやる。そうそう。四天王の神様だから、東から来たから、東西南北の順番に言うんだろうなってことで、来た。大正解です。はい。仏教における四天王で、東を守るのは時刻天ですが、西を守るのは項目天ですが、リズムが悪い。南を守るのは増長天ですが、北を守るのは何ですか。ということで、多目です。なるほど。いらだつバラエティ。これいらだつバラエティ。まあまあ、序盤ですから、まだね。うん。ここから、ここまではちょっと想像してた。そうです、そうです。ここからね、ここから未知の領域あります。問題。太陽系に存在する衛星で、一番、最悪だ。なんだっけ、これなんだっけ。うわ、月。うわ、おぉ。4回ですが来るから、5番目を聞いてるから5番目大きいのは月なんだよ。クイズボーリング思い出してないな。そうね。なんとなく押しちゃって5番目なんて分かんねえよと。5番目聞いたことない。月ってでかいの。月でかい。月は5番目に大きい。書いたけよかった。はい、じゃあ次ね、5問目ですよ。まあ、そろそろちょっと4分かけて。ですががいつですね。ですががいつですね。OK、はい、一旦聞こう。一旦聞こう。はい、どういう、どれぐらいの問題の長さなのか確認しよう。これやるとき絶対早く押すとき。問題、陸上の実習競技で一番目、くそ、あ、そっか、 110m ハードル。正解。いや、そうだよ。よくホームラン決まった。だから合法ですからね、実習はね。だから2日目の1個目ってことですね。1組ずつ使うんです。そうですね。クイズプレイヤー1番目と5番目と6番目と10番目しか最初最後最初最後。いや、俺も問題作ってて3番目法案の知らないから。山本さんが1点、伊沢さんが1点、北さんが2点で、加賀さんが1点。平手ー。平手。はい、次は6問目か。ということは問目と番目が違うからややこしい。そうなんだよ。ですが5個あったら6番目やから。そうそうね。次ですが6つあるから7つ。7つ上刻んだんだよね。問題、日本の歴代内閣総理大臣で伊藤博文。正解。よし。あー、ここだ。はい、すごい。もう速攻で7番目を出した。もう絶対7番目だ。第7だよ。1、4、7、10だ。生山今井だね。生山今井だ。まあ、歴代の内閣総理大臣を
頭文字だけ取って、いくやまいまいって覚え方で、僕、いくやまいまいまでしか知らないんだけど、いくやまいまい数えたら7文字だったから、これギリギリいけ、ギリギリいけたなと。いくやまいまい、親いかさかさか、やおてはたかやき、かわたハワイみたいな。俺、やってる答えになるものが問題文に2回出てくる。伊藤博文3回目。問題。原子番号で、1番の元素は水素ですが、3番の元素はリチウムですが、リン。正解。よし。早い。早い。計算は早いよ。そう。数えてなかったもん。奇数ばっかり言うところなと思って、8番目の奇数はこれ2倍にして16だから15なんですよ。で15番はリン。そうですね。その15を出すのとリンまでがめちゃくちゃ早い。早っと。P 対決。おー、そうかそう。第15番元素といえば、銀。元素記号は B です。企画を生かしてる。やっぱクイズノック見てると作るね。問題。相手に感謝を伝える表現で、中国語ではシエシエですが、英語ではサンキューですが、ヒンディー語ではダンニャワードですが、スペイン語ではグラシアスですが、アラビア語ではシュクランですが、ベンガル語ではドンノバードですが、ポルトガル語ではオブリガードまたはオブリガードですが、ロシア語では、まあ、ありがとう。正解です。あ、そうか、9番目日本語ワシャ順です。あ、ワシャ、言語のワシャ。言語のワシャ。あ、なるほど。これもボーリング。いや、だから、これ作るときにそういうランキング的なものかなって発想すると、これもクイズ。ありがとう出てきてないから、問題文にも出てきてないってことは、ありがとうを通っているのではと。ありがとうという意味の言葉でじゃないからそうね。ポルトガルの国分岐してたからね。ポルトガルって、その問題作るときにこれオブリガードだけだとちょっとまずいなと思ってちゃんと2つ入れたまたは分かる。じゃあ次9問目ですね。うわもう厳しいな。9問目だから9個ですがあるね。そうそう、はい、10番目10番目問題。山手線を内回りで乗るとき、東京の次は神田ってことだよね。3、2、1。うわ、2ポイント。東京の次は神田ですが、秋葉原の次は、それは無理だ、無理だ。大崎。逆だ。東京の次は神田ですが、秋葉原の次は御徒町ですが、上野の次は鶯谷ですが、日暮里の次は西日暮里ですが、田端の次は駒込ですが、巣鴨の次は大塚ですが、池袋の次は目白ですが、高田馬場の次は新大久保ですが、新宿の次は代々木ですが、原宿の次はどこ？合ってるかな？渋谷。正解。もう無理やり。よく分かんなくなった。山手線覚えてないんだよ。渋谷は使うからね。そうね。渋谷は使うからギリ分かったけど、他だったら終わりだった。東京の次は神田ですが、神田の次は秋葉原ですが、秋葉原の次はってなると思ったから。押した瞬間に秋葉原だ言われた。山本さんが2点、伊田さんが1点、福田さんが4点、で、川村さんが2点。ということは最終問題は、最終問題はじゃあ10個ゲスがあるから10点。イエーイ。やった。10問目ってことは11が変わるね。11個あるものない。問題。日本のプロ野球12球団で北海道に本拠地を置い、福岡ソフトバンクホークス。イエーイ。今日の一問はこちら。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。概要欄に Twitter などもあるのでフォローしてください。それではまた次の動画を見てくださいね。あ、そうか、そっか、これ東京側が2つあるから、上から順番に行くと11個になると思う。そうね。そう、普通に考えたら上から11番目だから下から2番目を行かなきゃいけないかなと思った。だからこれ問題作る時も全部言いたいから、どういう問題考察すればいいかなと思ったら、天に置いているのはっていう形にすれば2つできるかなと思って。ということで11点を獲得した伊沢さんの勝ちです。皆さんが正解してくれて何よりです。でも全部正解したら確かにね。結構バタバタ倒れたはい、ということで今日はですね、デスガクイズやってきましたけどね、
大変でしたね。二度とやりたくない。皆さんのデスガ問題もコメント欄に書いてください。すごい長文のコメントが書いてある。詳細を押さないと見れない。詳細。ということで、チャンネル登録、高評価、質問、コメント、ツイッターのもよろしく。それじゃあ、お会いしましょう。